君はドゥルトゥトゥトゥドゥルドゥタワタアイデルデルデルになっちゃうじゃん、これじゃ。いや、君はバラより美しいね。ちょっとここで喋りながら喋るか。顔をここだけ映してね。うん、疲れた、さすがに。君は変わったって粒組みの残骸が口の中にね、カッポしてる口の中をみんなに見せようとしてる。いや、私的なっていうか、ちょっと頭おかしい人。キチガイの表現すんなよってね。いや、もうね、生きてる全ての万物をキチガイって言っちゃう人じゃん、それは。なんか、このツッコミの仕方でトミーさんのね、あの、水溜りボンドのトミーさんのね、トミーだとね、いろんなトミーいますから。まあ、水溜りボンドのトミーさんのツッコミ方を丸パクってるんで、俺は何か面白い形式を作ったことがないんですよ。だから俺は自分で面白い人間と思ってるけど、多分水溜りボンドの影響で俺は面白いんだと思う。だからちょっとお笑いの鍛錬重要すぎる。だからこのままじゃ絶対ずっとすごい表現が二重表現、ダメ二重表現ですよね。はい。そのね、キレ悪くなるんですよ。自分のね、みんなが言ってなさそうだけども、ただの普通の人になっちゃうからね。ただの普通をが尖りと思ってる人になってしまいますからって。なってるやつじゃんって言いたいんだけど、もうそれじゃさ、水溜りボンドのトミーさんになっちゃうじゃないですか。だからね、後で、ね、スーパー個人情報をちょっと後で隠さなきゃ。まあね、まあすごいひどいよね。まあいいか、俺、これでツイッター見ながら喋るか。もう映んなくてもいいや、俺は。いや、今日もね、俺お母さんと喋ってる時にね、友達作る。YouTube で、さっきの YouTube の動画でスカイプとかなんなりやって、喋ろうって思ったんですけど、そうお母さん喋ってる時に、あ、でも、そういう人と喋る時俺のキャラが出せないからお母さんたち邪魔だなって言っちゃったんですよ。お母さんもお父さんもって。俺も邪魔だなって、表現ミスったなって思っちゃったんですよ。うん、そしたらすごい怒って、仕事頑張ってるのにって。うん、で、あ、本当にごめんって言いたかったけど、俺はごめんって言えなくて、なんでかそんな怒られたんですよ。俺は、ちょっとしたミスをしちゃったんですよ、表現の。あ、ミスしちゃったって怒って、ミスしちゃったってね、なんでより怒ってくんだよ、その、なんだろうな。もう、すごい、やってやったぞ、お前ミスしたな、おらってできて、俺ブチギレて、それで。本当に頭きた。今もちょっと怒ってる。うん、人のミスになんかつけ込んで、すごい怒ってきたんですよ、お母さんが。確かに俺も居候っていうかね、俺子供だろうな。居候もなんもね、子供ですけど、邪魔はひどいなって思ったけど、なんか、すごいそれでこっちだって頑張ってんだよ、仕事って言って。ってなって、俺悲しくなっちゃってね。なんで怒んのかなって、そのね、怒るのはわかるんだけど、俺がミスをして、そこになんか、なんつうんだろうな、表現なんだっけ、畳みかけるような表現あるじゃん。畳みかけるようにっていうか、鬼の首を取ったかのように、みたいな。うん。ね。武将の首を取ったように、みたいなのあるじゃん。そんな感じ、すごい畳みかけて怒ってきてから、マジでブチギレて怒ったのに、なんかヘラヘラして台所で洗い物してから、いや、あなたが大人になりなさいよとか言うんすよ。俺に向かって。ふざけんなって、そこでもう一回切れようと思ったけどね。あの、ヘラヘラしてましたけど、いや、そのなんか悲しいんで俺は。ごめんね、ミスっちゃったって思うんで。で、それでも、俺が悪いけど弾けなくなっちゃったんだよ。それですごい怒っちゃったの。それも俺悔しいんだけどさ。だって、そんな怒られたら、なんで俺謝んなきゃいけねえんだよ。いきなり怒られてって、俺、感情が制御できないとか言うて、制御すんじゃねえで、感情制御するもんじゃねえだろって思っちゃうよな。俺、お子ちゃまなんで、お子ちゃまでもいいですけど、だって感情制御できないもん。薬でもできねえよ。ふざけんな。頭きてるんで、俺よくイライラしてるんですよ。だってこれが俺の本性だもん。だって俺はイライラするもんなんだもん。だからしょうがないんだよ。それを今まで下隠してイライラしてないかのように振る舞ったけど、俺は物事全てにイライラしながら生きてるけど、僕は楽しんでます、人生を。これだけは言っておきたい。楽しいけどイライラしながら楽しい。これも河本ひろさんに俺影響受けすぎなんですよ。成瀬エイトさんをなんか俺最近ね、あの、下に見てるってひどい方。面白さでは俺は絶対的上だと思ったけど、昔ね、成瀬さんの下の子分みたいな感じでやってたもんで、成瀬さんの意見絶対みたいな感じでやってたけど、この河本ひろさんですよ、俺の場合は。悪いとこだけど直せないんですよねってね、すごい。分かってるけど流暢って、自己分析できるくせにお前は行動ができないで、一番ダメじゃねえかよってね。そういう人間でございますが。
それで河本ひろとさんがなんかねあったじゃん、すごいバズったやつ、ロック名言とか、スピードワゴンの小沢さんだっけ、うん、忘れちゃった。まあ、小沢さんがさ、小沢さんじゃないな、なんだスピードワゴンのあのハンバーグ師匠じゃない方もね、俺もハンバーグ師匠のモノマネしすぎて、なんかあのハンバーグの師匠で中学校受けて、小学校って言って、あれ地元の名前言っちゃったかなって、その小学校の固有名詞言っちゃったかなって思って、やばいなって思ったけど、固有名詞って言いたいだけだけどな。スピーちっちゃい大ワゴンになっちゃった。はが君は小沢さん変わった。スピードワゴン公式、スピードワゴン糸だないかな、なんかスピード小沢は、小沢一慶さん、スピードワゴンというコンビやってます。この人いいよね、なんかいいツイートするよな、好きだわ、だからフォローしちゃおう。まあね、フォローしててツイート、河本さんが言ってたけど、河本ひろとさんもう信者だから、いやもうイライラするのはもうイライラしてていいんですよって、ロック聞きゃいいじゃんみたいなこと言ってたんで、ですごいイライラを解放するようになったけど、やっぱ俺短気なんですよね、やっぱり。で、短気を隠してなんで、短気を隠した方が絶対いいじゃないですか。口に出さない方が。当然ですよ。周りの人もな、そのね、みやぞんさんが、自分の機嫌は自分で取るって言うけどね。ごめんなさい。できません。ほんとすいません。自分は、でもね、外出たら普通にムスッとした顔でね、歩いてるだけなんで、僕は。うん。自分の機嫌は自分で取れ。やだよーん。ね、取れねえもん。取れねえからこうなってんだよ。すごいよくお腹が立ってるって、腹立ってるね。イライラしてるんですよ。ずーっとイライラしてる。ね、ずっとイライラしてるんですよ。とにかく何かに突っかかりたいみたいな。思春期 TV じゃん、それは。思春期チャンネル、思春期 TV じゃん。思春期 TV、思春期チャンネル、思春期放送局じゃないですか。はい、今のボケですよっていう、その斬新です。ボケの斬新ですよ。残し心。ちょっと金玉がキュンキュンしてるからどうしようかな。ちょっと一回やめよう。